よし、さあアイテム集めてケトンを倒すぞ。何がケトンだお前、万病薬たくさんあったら倒せるっつうのお前なんて、バカ誰。何がケトンだ。まあ眠らされたら終わりだけどな、ケトン。ケトン野郎。てか一回クリアせんとダメかなこれ。じゃあスカラバ。ドテンドテン。テンドテン。ドテンドテン。なんか静香ちゃんの殴り音、他のキャラよりでかい気がする。ギャップがあるから。テンドテン。デラックスドラ焼き。あ、待てよ。食べると1レベルアップ。それが2つ。これ全員倒したとデラックスドラ焼き2つ使って。それでいいな。ミヨン。デッデッデッ。デッデッデッ。催眠器。最強アイテム。最強アイテム来たか、これ。これどうやっていくんだよ、これ。パワーツルハシがなければ。どうにもならん。まあ、これはすごいアイテム群が来てるな。もう考えうる。最大戦力。桃太郎印の君だろ、出たドラえもん映画といえばこれ。桃太郎印の君だんごって言った時のテンションの上がり方。使うと目の前にいるファンモが混乱になる。言うことを聞けや、そこは。恐竜も言うこと聞くんだぞ、これ。桃太郎印の君だんご。最強アイテムやぞ。ちょっと見たくなってきたな、ドラえもん。どれだっけ、のび太と恐竜だっけ、追いかけられてる時で恐竜に。桃太郎印のきびだんご投げて。見たくなってきたぜ。ピコピコハンマー、こんなんあったんだ。装備すると魔物にダメージ与えるよ。何もないよ、レマ。しかも。いや、そんなことはないぞ。てか、攻撃力3もあれば、他のやつもそこまで高くねえじゃねえか。あっても5とかでしょ。ドロ三等兵が。てか、なんか敵の構成変わってねえか、なんか。なんか腐った魔獣みたいなの出てきたな。あれ、どこ行ったんだよ、腐った魔獣は。てっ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 て。そして、金という概念。金はどこで使うの。ゲームが終わった後、星の取引でもするのかな、金で。てっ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 て。ほら。ほらー。おい、こうすりゃいいか。やめんか。やめんか、お前。はしゃぎやがって。静香ちゃんが可愛いからって。あ。この野郎、なめんな。くそか。なめやがって、こいつ。これだけのアイテム持って死んだな。軽々手袋。いったな。これでよしと。円安いかに、いくら円安でもお前を倒し続ければ金持ちになれるぞ。いかに円安といえど。ドゥルドゥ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 。まあほどほどでいいんだよな、ここは。ほどほどでアイテム手に入れて。つうか秘密道具の質が大事だよな、一番は。とにかく秘密道具の質。雷雲と、あとやっぱクイックだな。ドゥッ。レベル上がるかな、これ。よし、レベル5だぜ。ドゥテンドゥテン。テン。こら、上がれのせい、いい加減にしろ、お前。上がれのせい、こら。強いな。いい加減にせえよ。ええ加減にせえ。ええ加減にせんか、なんだ、これ。ええ加減にせえよ、このゲーム。うわ、いいアイテムだったのに。最悪。最悪と言っていいでしょ。え、なんでいないの？はぁはぁはぁ。冗談だろ。
冗談だろ。いいよ、静香ちゃん置いていこう。もう静香ちゃん置いて、もう下の世界救おう。そして静香ちゃんも成仏する。さようなら。万病薬あれはいけるわ、バカだれが。っていけんのかよ普通に。あなんでだよ、なんで普通にいけるんだよ。だんだんとケトン、お前最強だよ、お前は最強だ、お前もあいつらの仲間なんだな。どうしてみんなをさらったりしたんだよ。暗黒大王、暗黒大王はケトンより強いってのか。ケトンは桁外れの強さを持って、ケトンは桁外れの実力を有している。俺たちではどうにもならない。素直にその祭壇を引き渡せば痛みやなくても済んだもの。足置きが必要。やかましい、強すぎるんだよお前ケトン。ケトンお前強すぎる。ダイクドリンク、まずはダイク。手で壁をザクザク。これです。そう軽々にはいかんぞ、あの部屋に。軽々にはいかない。終わった。半分小刀なんて装備したろ、お前。いけるか？半分小にしてる暇ねえっつうの。増えてんだ。ちょっと待って。そいつが増える分にはいいとして、そいつが増えたらもうもはやだ。お前どっから来たの。こいつだけは増やすわけにはいかないぞ。オケラはでれ、いやおかしいだろこれ。もう万病薬を使わないといけない。いやもうこんなところで万病薬使ったら終わりだぞ。もう絶対無理だぞ。鋼のせい。よかった、なんか知らんけど帰って上がるのせい。よーし、それは逃げよう。どうにもならない、この世の中にはどうにもならないことがある。今がその時だ。これで哀れのせいは諦めて帰っていくよ。あーしちょっと待って、開通してしまう。いやでもこれ待てよ、考え方を変えればあそこでいくらでも回復できる。なるほど、そうするのか。言っとして、もしやそういうゲーム。ひらめいたな。あ、前と一体だったのか。よし、これでなんとかファーストステージを超えたぞ。さあ第2ラウンドだ。おい多すぎるだろ、いい加減にしろ。よし、使うか、これ。半分小型だ。増えてもいいぞ、なんなら。なんなら増やす。増やしてやるよ。あ、でも、オケラを増やすのは少し勇気がいる。あ、でも、あ、もう、え、もうオケラはこんな簡単に？さすが半分小型な。増えろ。よし、増えたな。てれ、てれ。増えてええんやぞ。よし。よし、これでいい。よし、ステンレスダイブドを手に入れた。順調。順調である。非常に順調である。おい、鋼のせい、意外にせえ、お前。よし、レベル5だ。ここまでレベルが上がるなんてな。レベル上がりきっている。革命が起きているな、半分小刀により。革命を起こす。反面小刀だ。お前たちを増やす。いや、雑魚ばっかりかい。雑魚しかいねえ。
ち行くだっけ。これマップ決まってるんだよな。よし、マップが決まってるから。できれば半分にしてくれ、そのサソリ野郎。これレベル上がるかな。てかレベル上がったとして勝てるかな。あいつ眠らしてくるからな。あいつなんと眠らしてくるからな。てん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 、よし、すごいことに。まあでもお前敵じゃねえぞ。よーし、レベル6だ。レベル7にしたいけど無理だろうな。オケラが増えまくらない限りは。てか、おかしいだろ、この量は。この敵の量はおかしいだろうが、どう考えても。敵の量がおかしいよ。おい、行ったぞ。はぁ、怖え。ただただ怖いんだけど。ついに退治。まあでも退治せざるを得ない、これは。どうす。はケトウは強すぎる。ドラミちゃんはただな。ケトウは人間ではない。はは、増えた。ケトウは強すぎる。俺には勝てない。どうあがいても強すぎます。スノーさんが捕まっていた時に持っていたタイムレームを私が俺がこのゲームを買うまでに戻してくれ。俺がこのゲームを買う前、買う30分前まで時間を戻してほしい。仕方ないな、静香ちゃんを助けがてら。助けがてらもう一回行くわ。ほんと秘密道具なんで催眠機ないと無理だな。ケトンは、ケトンは波ではない。ケトンは波ではないということはわかる。のび太の波、頼むぞたけし。今日はのび太くんと勉強する約束をしているんです。まあジャイアンがそういうの、その気持ち無限にはできないからな。あのジャイアンがそう言ってるんだったら追い返すわけにもいかんだろ。追い返してジャイアンがまた暴力に走ったら、それはもう、タマコのせいになるから。よし。行くぞ。魔導のダンジョン。たけし考えてみればまだ何もなしていないからな。まだ。たけし、お前だ。総北はお前なんだ。竹違い。総合もやぞ。こちょこちょ手袋ってなんだ。使うと目の前にいる魔物が笑いになるよ。笑いを生み出す。ジャイアン流の笑いを見せてみる。もうちょっと武に優れろよ、お前は。なんで同じなんだよ、破壊力が。なぜ静香ちゃんと同じなんだ。こちょこちょ手袋。桃太郎印のきびだんご。最高。トゥルトゥトゥ。もう許さんぞ。万病薬三つ。万病薬三つ。てか、催眠機だ。催眠機、雷雲、クイック。この三つ。まずは催眠機で、あとは雷雲雨。てか、これで倒せるはずだ。催眠、雷雲2つと催眠機があれば、ワンタン機能可能だろ。あと、ウルトラストップウォッチ。あれば。それがあれば、ケトンは思いのほかあっさりといけるはず。それが俺の三段。ダラッダラッ。犠牲ばかりはいいけども。お前の攻撃力伸びたと一緒やぞ。お前の軽蔑しているのみだと。どうだたけし、どうだたけし、のびと同じ、お前の軽蔑したのびと同じ力であることを受け入れられるかね。
たけしよ。なんかジャイアンの無の修行みたいになってきたの。たけしよ、お主が虐げられ、それがお主が虐げられていたのび太と同じ力じゃ。お主はそれを受け入れるかね。これを受け入れるまで修行は続く。何の修行かは分からん。まあでも強くなるだろう、人間的に。ほらもう修行が始まったぞ。修行が、お、強力ウルトラスーパーデラックス袋じゃない。攻撃力1つある。これ使わせてもらうぜ。竜巻スト強かったっけな。なんかあんま使える気しねえな。こんなんでケトンに勝てるのかよ。まあ、全部アイテム持っていかなくてもいいからさ。てかアイテム捨てるんじゃなかったな。じゃそれを先に言ってくれればアイテム残してたのに。一応アイテムは全部探さんといかんからな。ナメウス、お化けナメクジから、確実にお化けナメクジからヒントを得ている。いやーいやーなんて言うな。ピコピコハンマー司会者、司会者ゴーダタケシとしての実力を。俺は円安をお前に役がクソ、司会者ゴーラタケシ、これがあれば。ヤスの頭陥没させる。これでピコピコハンマー、ヤスの頭蓋骨は陥没する。お前いい加減にしろ。ほらおいもう一人のヤスが来た。桃太郎印の君だ。これ使ってみっか。どのくらいの効果あるんだろうな。お、強力ウルトラデラックススーパー袋。ダルダルダル、こんなもんでいいかな。なんかまあいいんだけどさ、ちょっとパンチがリーサルがないよな。リーサルウェポンが、まあ、アイテムあるっちゃあるんだけど、これでケトンにとどめをさせるかっつったら、まだ器量は OK さんや出さないぞ。この程度では下がれます。ちょっとこの程度ではフーワープのトラップは作動しなかった。好きにしろ。あ、使うな、ふざけんな。こぞこぞ手袋だ。笑いを想像する。よし。笑いに。笑い状態になってる。いや、強いな。それはするんかい。ほら。じゃあ、俺も使うわ。俺も作る。でも、あれ使うからか、これ。モータロ印だな。よし。きびだんご強い。こいつ強いアイテムだな。杖はこいつ魔導士。起きた風神、え、雷雲じゃないのかよ。使うと目の前の魔物吹き飛ばすよ。いらねえよ。万病薬、これ。これが欲しかった。腐ったマジ。いや、雷雲2つちょうだい。それか、催眠機か、ウルトラウォッチか、強いとされてるアイテムがまだ来てない。死ぬ。強いとされているアイテムはまだ来てないぞ。じゃあこちょこちょ手袋強えかな。これいいよ、いくらでも持ってけよ。これ強い、何もしてこなくなって、何もしてこなくなったんだけど、こいつひょっとして強いんじゃないのこれ。でも効くかどうかだよな、結局のところ。対ケトン用アイテムとして成立するかっていう。もしこれが ケトンに効くんだったら、これ1個でも状況を打開できるパワーはある。なんだ、そうなるぞ。すべてがそうなる。飲むと最大 HP が少し増える。すべてがそうなる。何がそうなるの。体力がちょっと増えるのことの。
よし、ステンレスナビュータだ。これなかなかパワーアップアイテムが充実してるけど、そうじゃねえんだよ。ガーチャン。ナイスリアクション。落下ダメージ。くれてくる。どこでもドア。あ、そんなことがあるのか。え、まずいまずいまずい。これ。一旦麻布薬使う、これ。怖えな、ね、こいつ効くのかよ、これ。こちょこちょ手袋。ここはどうかかな。もう死にたくねえぞ。ビッグドライ、キャンキパン。桃太郎印のきびだんご。もういらねえわ、これ、バカか。てて。桃太郎印のきびだんご。混乱した。なんでだよ。よし。静香ちゃん、助けに来て。カルガル手袋。そのどこでもドアで帰るの？残る。よし。俺はまだ行く。それがたけしとしての使命。ドッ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 。まだ足りてないもん、全然。使っちゃったし、万部屋君。足りてねえんだよな、まだ。おお、これは雷雲。見た目雷雲だけど、そうとは限らない。来た！あとは睡眠薬。あれがあれば。これな？これない？これマジでなの？これ気持ち悪すぎねえよ、これやってること。あ、こいつ倒すぞ。たまになんかこいつが地面になんかぐちゃぐちゃになるんだけど、そんなこと藤子プロが許していいの？こんな演出。危ない危ない危ない。円安が悪さをする前。うっ、来た。うじんうちわかよ。そうじゃねえんだよな。クイックか。違う、催眠。催眠じゃないと認めない。雷雲。クイック。よし、クイック。まあ、クイックがあればちょっとは。いや、いけるかな、これ。いけるかどうか。謎。ダッ！もういいかな。行く？でもなぁ、催眠機がないから。悩むな。いや、ちょっと、ほんと、もう一押しだね。やっぱ催眠機がない。いや、でも、桃太郎印はきびだんごも同じことか、状態異常系だったら。あ、落ちる。母ちゃーん。何お前ケオス、あ、そうか、ボスがいないからザコだけいるんだ。主がいねえから。腹減ったバネでバネでビョーンじゃねえか。じゃあ行きますか。助走をつけてダッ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 バネでビョーン。どんしろよ。俺の高まったテンション。もう一回ここで行くか。これで行くしかあるまい。そうなるぞ。でも全部持ってこう、これ。全部持ってこう。よし、行くぞ。でもこれさ、のび太に交代しようぜ。のび太だったらいなくなんねえだろ、交代。うん。のび太だったら死んでもいなくならないだろ、これ。死んでもいなくならないというか、あれおかしいな、なんか。あ、伸びたら別に誰でもいいんだ、これ。じゃあ、スネ夫で行くか。スネ夫、お前の知恵に。お前の知恵に任せるぜ。やっぱりこの僕じゃなきゃ。待てよ、ジャイアンだな、やっぱ。やっぱジャイアンじゃない。やっぱジャイアンでしょ。たけし。おい、この俺さんに任されろ。
ケトン許さん、絶対に許さんぞお前ケトン、何回殺した俺を何この破壊的な難易度、途端に破壊的な難易度なんだよ、面白いじゃねえか。このダンジョンの秘密道具は発行まで、まあそう言うなよケチくせえこと、いいじゃねえか、敵はあんなにいるの、置いていく。じゃあ被ってるやつをドライブはいらないだろ。そうなる城ワンキパー、君団子、軽々手袋置いていく、捨てる、これはもういらないよな、整理、たけし式整理、ピコタンハンマーもいらない、そうなる城体力増えるよな、デラックスレギュル、軽々手袋はいるな。え？竜巻ストロー、風神打ち輪だな。風神打ち輪いらないだろ。置いていく。道具を置いていくぜ。整理。何？てか何を持っていく？とりあえず武器2つと、クイック雷雲、デラックスドラ焼き、モータル印の君だな。こちょこちょ手袋いるの欲しいな。てか、じゃあ。あと2つ。軽々手袋はいるだろう。デラックスどら焼き。そうなる。あれなんか、あれあと2つ？ここら辺は外せない。デラックスどら焼き。デラックスどら焼きかな、こちょこちょ手袋とモータルジェイジの君なんかかぶってか、こっち。こうか。いや、デラックスどら焼きはいるっしょ。どっちだ？これか。これだ、最高の8つを。もうこれで勝てなかったらお前、俺は武者修行に入るぞ。これで勝てなかったら俺はもう武者修行に入る、山にこもってパワーアップするしかない。ドゥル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 、運命に立ち向かえたけし、エステル、フェノール、カルボキシと並ぶ。いや、並べんな、そいつらに。お前、一段階上だわ。こいつに比べる。計略が群を抜いてる。不思議のダンジョンなのに、一階から殺しに来るっていう。こいつはそれをやってのける。やってはいけないことをやっている、こいつ。プップップ。ドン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 。お前、いい加減にしろ、ケトン。ふざけんなっつーの。お前にはたけしの力を見せてやるよ。足置きがきつい許されない。ダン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 、ナイフドブリンク、ブッブン、さらにステンレスナイフだ。これでいいの？こっちが少なくね、こっちが、こっちが少ないよね。よし。いや、なんてこれおかしくねえか、これ。このメンツはさ。よし。これどうすりゃいいんだろう。そうなるじゃん、なんか。3だけかよ。やっべ。端的にいて最悪。うわ、端的にいて最悪。でも勝てや、俺。あ、帰ったなんか知らんけど。危ねえ。よーし、危ねえ。今だ。逃げろ。今だ、逃げろ。ステンレスナウェブとか役に立った。これ、つなげねえように、つなげんなよ。つなげたらもうおしまいだぞ、これ。これでつなげんな、絶対。危ねえ、なんとか。で、ここにこう、これを、よーし、これできた、できた。これは作らなかった。
装の過失。湧き上がったな。マバネが。なんだこの戦略性。おい、戦略性。結構、ジャイアンの自動火薬馬鹿にできないからな。たけしの自動火薬見よう。よーし、倒したぞ。あいつあんま悪さ思えない。悪さすんな。こいつ隣接してるから余計なことしねえし、もう俺勝ったわ。は？なんで来た？そんなんいたっけ？危ねえ！危ねえ！なんで来たの？そんなんいなかったっす。3体ぐらい。ああ、こいつ勝手に掘りやがったのバカ。いや、でも寝てるよな。そんなおったか。これ回復する？いっぱい。しねえな。あっ、まあ、山は越えたわ、おかげで。誰？あ、アイテムが、わあ、ありがてえ。それはありがてえよ。もう一個使えるアイテムだよな、あれ、箱のやつは。催眠機かもしんねえぞ。催眠機の可能性ある。よーし、ここまで来ればもう余裕だ。てか、そうなるじゃん。3しか上がらんのかい。役に立たんだ。うん。ネオスクイド。だるっ。よーし、もうお前ら手出していけんぞ。たけしは完全に覚醒した。迷路は、ん？地獄民か。その裏の形と道具の位置が分かるよ。どうなってんだこれ。あ、こうなってんだ。え、なんかもう一個あるな、行ける場所。俺が思ってるよりも。左上にも部屋がある。あ、てか左上の部屋がボスの部屋か。そっか。忘れとった。ドゥッテンドゥッテンテン。許さん。この後決戦が控えてるからな。お前らなんかに手間取っていられんのじゃ。よし。この後俺はケトンとの最終決戦を待っている。俺に倒せるのがケトン。悪法。俺の人生に立ち下がる悪法。ケトンという。倒さねば。いや、いるな、結構。多すぎてか。多くない多くないですか、これ。英語で喋りますけど。多くないか、これ。レベル上がってくれよ、じゃあ。でで。何体いるんだよ。30体くらいいるだろ、これ。よし。踏み出してくれよ、もう、ここまで。いやいや、どうすんのレベル上がるぐらい。してほしい。じゃあ、デラックスどら焼き。よし。もうこれ以上ないぞ。これ以上できないぞ。これで倒せなかったら何なんだよ。で、クイック。考えろ。こちょこちょ手袋だ。これ効くの？無敵と思われたケトンにも弱点が。無敵のケトンにも人の子が。おい、無敵のケトンが人の子が倒したついにケトンを倒した。この世を滑る神ケトン。この達成感である。倒した魔物の数28。何体置いとんじゃん。のこのこよるかも。のこのこよるかも。泣いてけ。泣いてけ。うん。うん。今日はこれぐらいにしておいてあげましょう。貫禄。貫禄。ケトンの貫禄。だが次はアルデヒド。アルデヒド様って何？その、二日酔いの原因になりそうなボス。自ら最大の取り消しに。取り返しに来ることでしょう。
まさか最後なんだよそれ。最後に楽しませてくれた俺に面白い話を教えて差し上げましょう。なんだ、青いタヌキを見つけたかったらお前たちの町をよく探すことです。えまさかバラバラになったドラえもんがあるかもしれない、そこに。なんて怖いやつ。ドラえもん返せ。まさかもうドラえもんはすでにバラバラに解体されて、タイムテレビのネンドロイドそこにあるわ、サンド傘をかぶったやつ。タイムテレビは過去や未来と続いて会話をすることができず、ネンドロイドは自分とそっくりに動き出す。ネンドはロボットだよ。危なかった。作戦本部強すぎるわあいつ。ダメかと思ったよ。今度こそダメかと思ったよ。今回の難易度何なんだよそもそも。どうってことないっつーの。おいたけし、お前だ。柱はお前なんだ。探しに行くぞドラえもん。もうバラバラになってるかもしれない。やったー、セーブしよう。楽しんでるな俺このゲーム。